中年オタッキーです。時間が足んなくて大ピンチになっておりますけども、でも写真も撮れないし、動画作る暇もないし、バタバタしております。まあその中でもね、一応ね、仕上がってきた現像が、ありますんでね、カメラを紹介していきます。今日のね、紹介するカメラはこれです。これフラッシュフジカっていうね、カメラになります。まあ、いわゆる、なんとかかんとか、これ言っちゃいけないんだろうけど、バカチョンカメラってですね、当時で。もう言ってたからしょうがないですよね、昔ね。今では、まあ、差別用語ってなりますので、街中では使わないように。まあ、そんな感じで、フラッシュフジカの紹介をしてまいります。はい、今回紹介する、フジカフラッシュなんですけどね、発売がね1976年11月、当時の価格が 35,300 円ってことですね。レンズはね、フジノンのね、38mmF2.8、4群4枚構成ということで、これテッサーのコピーではないのかな、オリジナルなのかな。シャッターはね、電子プログラムシャッターということで、4分の1秒の開放から、800分の1秒の絞り13までということですね。受光素子はね、CDS 素子。ここにね、窓がついてますけど、この外部側光方式ですね。ピント合わせは目測なんですね。ファインダーの中に何も情報がありませんので、対象物、被写体のね、距離をね、考えて、山間でピント合わせるっていう方法になります。これ後でもね、説明しますけど、結構簡単です。フラッシュはあり、固定式ガイドナンバーが14で手動っていうことですね。これピカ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 光って、ちょっと待つと、こんな感じでね、光るんですけども、単三電池2本で動作しております。このカメラね、1976年、まあ46年前、約半世紀前にね出たカメラになりますけど、この前の年にねコニカさんからね、コニシロクさんから、ピッカリコニカ、通称ピッカリコニカ、コニカ C35EF だったかな、というのが発売になってね、もう大ブームになるんですよ。爆発的にヒットして、まあその対抗馬として生まれてきたカメラになりますね。フラッシュも内蔵していて、電池、単三電池が必要になるんですけど、ピッカリコニカはね、そのフラッシュ用の電池と、速攻用、の電池がね、別々になってて、ボタン電池1個と単三電池2本が必要だったんですけど、このカメラはね、単三電池2本のみで、動作するようになってます。で、電池を抜くともうね、シャッターが切れないです。だから巻き上げてね、電池を入れてシャッターが切れるということはもう電源が入るっていうことになりますね。露出系もおそらく作動してるんです。感度、フィルム感度はね、25から400までしか使えません。で、この発売当時のね、富士フィルムのね、フィルムを使うと、100と400は自動認識だったみたいですね。ここにね、これ、富士のね、富士カラー F2、F2400 って書いてあるんですけど、このフィルムを装填するとね、フィルム感度を自動認識だったみたいですね。まあ今はもう当然そんなもんないんでね、自動認識できないんですけど、なかなかね、このカメラなんですけど、安く転がってるのがね、最大の特徴で、このカメラ僕が持ってるフジカフラッシュはね、骨董品屋さんからもらってきました。つまり、ただですね、あまりにもたくさんあるんでね、もう持ってけみたいな感じで、やけくそで、一眼レフカメラのね、ジャンクを買った時に、ついでにおまけでもらったんですね。まあ、0円ですよね。でね、作例をね、今回もね、撮ってきたんですよ。今回の作例はね、視聴者のね、おしゃれなたかしたかこさんから送られたね、コダックのカラープラス200で撮ってきました。
で、作例なんですけどね、これなかなかの描写だと思います。これね、一番手前のコスモスにピントを合わせてるんですけど、バリバリに改造してますね。これフラッシュ焚いてます。このように日中シンクロで撮っても面白いです。で、色目的にはね、やや懐かしい色でね、今流行りのそのエモい写真を撮るにはなかなかいいレンズだと思うんですよね。描写もいいですし、この夕景とかになるとね、ちょっとマゼンダかかって、これなかなかエモいでしょ。いいと思いますね。今ね、エモい写真に、フィルム写真でね、エモい写真が撮れるってんで、そのフィルムカメラが流行ってきてると思うんですけど、この組み合わせね、コダックと、フジカフラッシュの組み合わせはなかなかだと思います。でね、なんていうんですか、こう、解像度も高いことは高いですし、その赤の色もね、しっかり発色しておりますしね、周辺光量落ちとかもね、これ開放で撮れてる、このなんか開放で撮れてるはずの、周辺光量落ちもないんですね。で、フラッシュ撮影もそうなんですけど、フラッシュ撮影はね、どうやらフラッシュ、なんだっけ、なんだっけ、フラッシュマチックだ。フラッシュマチックが内蔵になってるみたいで、ピント合わせするとちゃんと露出もね、制御するみたいなんですけども、まあゾーンフォーカスでね、ずっと撮りっぱなしでも大丈夫だと思います。で、そのゾーンフォーカスの話なんですけども、まあ基本的にね、ピント合わせしなければいけません。ここにね、人一人、人二人、人三人、山のマーク、あとね、こちらにはね、正常の距離計もついてます。これでね、大体のね、距離を合わせて、被写体までの距離を合わせて、ピント合わせをするんですけども、通常はね、このね、赤い3人の絵がついてるとかね、これ上昇点マークって言うんですけど、まあ、明るい屋外とかで撮るときはもうずっとこれでも大丈夫だと思います。もちろんね、2メーターより手前に被写体がある近いときは、ピント合わせする必要がありますが、もう2メートルより向こうだとほぼピントが合います。今回もね、ほとんどが上昇点マークで撮っています。もう簡単に撮るということでね、映るんですは、まあ大体ね、3メートルから無限っていう感じで、あれ絞り固定ですか F14 だったかな、で固定で撮るんでね、その3メートルから向こうしかピントが合わないってことです。これはね、そのもっと手前でも合わせれます。何センチだったっけ、90センチぐらいだったと思うけどな。うん、90センチ、つまりね、このぐらいの距離でね、もうピントが合うんですね。もう映るんですには絶対できない芸当です。で、F2.8 開放で、撮れたりもするんでね、シャッタースピード30分の1でも絞りは開放ですから、結構ね、そこそこに暗いところでもフラッシュなしでも撮れますし、15分の1以下になるようだったらね、シャッターロックがかかるんですね。うん。シャッターロックがかかります。シャッターロックを解除したいときは、このスライドスイッチを、こっちだ、にすると、うん、4分の1秒までシャッターが切れるようになりますが、基本的にこのスライドスイッチは戻した状態で、暗いとこではシャッターが切れないと。で、フラッシュを使えと。で、フラッシュのスイッチを入れて、チャージを待ちます。で、こんな感じでね、撮れるようになります。もうフラッシュも絶対で安いんですね。もうこれはまあたまたまタダでもらいましたけど、ハードオフとか、中古カメラ屋さんのね、ジャンク箱とかにね、500円ぐらいで入ってると思います。もうゴロゴロして、結構ね、売れたみたいでゴロゴロしてますんで、500円で買ってきてね、フィルムがね、コダックゴールド200とかだったら1本650円前後ぐらいなんで、フィルムが650円で、このカメラが500円っていうのは1150円なんで、映るんですよりもすでにフィルム1本目から安いんですよね。ただ注意点はいくつかあります。まずね、モルトプレーンが劣化して光線漏れを起こす可能性が高いカメラになります。注意点はここなんですけど、スポンジがね、ボロボロになってだいたい劣化してるんですよ。僕はね、それを落として薄いゴム板を貼ってます。
別にね、薄いフェルト剤とかをね、接着剤でつけてもいいですし、代わりにあるものだったら何でもいいんでね、ここにね、柔らかいものをね、貼っつけて、薄い柔らかいものを貼っつけて、光線漏れ対策をしてください。で、それ以外はね、この、フィルムの種類をね、確認する窓があるんですよ。僕のはね、このモルトは劣化していませんでしたけど、これが劣化して、ここからその光線漏れする可能性もありますんで、もうそういう時はね、ここ黒いもので完全にね、遮蔽するのがいいと思いますね。他はね、特にね、光線漏れしそうなところはなさそうです。その2箇所だけでね、光線漏れ対策ができると思います。光線漏れするとね、フィルムに光線が被って、写真が全部ダメになってしまうんでね、そこの対策はぜひお願いしますね。あとはその、ピント合わせが必要ということですね。まあ基本的にはそのゾーンフォーカス、友達とねワイワイ写真を撮るときはもう2メートル以上離れると思うんで、明るい屋外だったらもう完全にゾーンフォーカスの上昇点マークで撮ればいいと思います。簡単にね、写真撮影ができて写りが結構良くてお金がかかんなくて、さらにカメラとしてしっかり成立しているんでね、所有満足度が高いというね、いいカメラだと思います。買うときは必ず単三電池2本、持って行ってくださいね。単三電池を装填して、で、シャッターがね、切れるようだったらもうね、文句なしです。で、できればね、フラッシュが光ることもね、確認してくださいね。これね、このランプが点滅しだしてね、3、4秒待つ形になります。ね。で、フラッシュが光るものを確認して、あ、これ動くなってことになったらね、購入したらいいと思います。なかなかね、写りもいいですし、お金もかかんないですし、何よりね、エモい写真が狙えるということでね、若者にはなかなかいいカメラだと思いますね。写るんですより絶対こっちが得ですよ。まあ、詳しい人がいたらね、さらにね、見てもらったらいいと思いますけど、まあ、さっき言ったね、その、光線漏れ対策、をしっかりやってればね、電池を持って行って動作確認をしてシャッターが切れてフラッシュが光る、これだけ確認すればね、十分使えるカメラだと思います。若い人には超おすすめですね。はい、今日のねカメラ紹介はこんな感じです。ここからはね、作品投稿のコーナーになってまいります。作品投稿のコーナーです。まあ、前回もね、言いましたけど、特に初めて投稿されるような方はね、この YouTube のね、私の YouTube のチャンネルの概要欄の、投稿についてのルールをね、しっかり読んでからね、投稿していただくようにお願いします。結構ね、アカウント間違いでサブアカにね、投稿写真を送ったり、メインの赤にね、カメラ、俺のカメラのコーナーの写真を送ったりね、順番管理をね、そのツイッターの DM で順番管理をしてますので、順番がぐちゃぐちゃになってしまうのでね、ルールをよく読んで投稿ください。それではね、トップバッター、北野隆、今回のね、作品ところが結構今回もレベル高いです。トップバッター、北野隆さんの作品から2枚いきますね。1枚目がね、池の紅葉、2枚目がね、街中の紅葉ですね。どちらもオリンパス OM1、随行 MC オート S50mmF1.8。なかなか撮りに行けず、山の方の紅葉はもう終わってしまいましたが、街中の紅葉スナップが出る撮りました。もう冬はすぐそうです。北野隆さん、北海道かな？なかなかね、これがね、良い写りなんですよね。これ2枚ともね、見事な発色でございます。これフィルム何だったのかな？すごいいい写りになってるんですね。で、タイトル画面に旧の写真なんですけどね、ちょっとタイトル画面本当に変わったばっかりなんで、もうちょっと送らせていただきます。北中さんすみません。投稿ありがとうございます。次がね、長州薩摩さんから3枚組の写真ということですね。タイトルがね、四ツ谷車力門通りっていうものかな、これ。かつての花街風情。カメラがニコン F3、ニッコール AIS50mmF1.4、フィルムがね、富士フィルム記録400ということです。
前回のね作品投稿で、フィルム写真にハマり出し、ニコン FE に続きニコン F3 を買ってしまいましたということですね。どんどんハマっていただいて結構ですよ。写真なんですけどね、オーソドックスな写真、もう外注スナップということでね、基本的な写真になっております。さすがニッコールレンズですね。解像度はもうバッチリですね。 50mmF1.4 ということでね、もうニコンのレンズといえばとにかく解像度命ですね。街中でね、その日が傾いた時の写真ということで光は今一つなんですけど、風情は出ている写真になりますね。はい、長州薩摩さん、ありがとうございます。次がね、トッシーさんから2枚。タイトルがね、1枚目がね、フィルムケースへ収める前に、カメラ、ミノルタアルファ9、レンズミノルタ AF80-200F2.8G、フィルムコダックゴールド200、2枚目がね、日照権、ということでタイトルが日照権、ボディニコン F4S、レンズが AI ニッコール ED600mmF5.6、コダックゴールド200ということですね。これね、2枚目のね、レンズは高橋のカメララボさんのチャンネルで紹介された例の 600mm を購入しましたということなんですけどね。写真なんですけどもね、これが見事でございます。これもね、1枚目ね、タイトル画面にしようかと思ったんですが、先ほども言いましたけど、ちょっと変わったばっかなんでね、ちょっと今回は見送らせてもらいます。ほんとね、2枚ともね、いい写真なんですよね。これね、カメさんがね、コラボしてる。これ600ミリのレンズで撮られてるということでね、まあカメラが、カメがコラボししていたので撮影したんですが、この後手前の2匹は蹴落とされました。かっこ笑いということですけどね。見事な写真になっております。トッシーさん、ありがとうございます。次がね、これ、なんと、23歳なので素敵と呼ばれたいさんでいいかな。組写真でね、自粛の夏、日光にて、ということですね。機材がニコン F2 フォトミック A、ニッコール SO と 50mmF1.4、富士フィルムのね、スペリアビーナス800、ちょっと廃盤になってしまってるけど、すごくいいフィルムなんですけど、で、撮られたような3枚組の写真なんですけど、これね、自粛の夏に撮った写真ということでね、非常にね、涼しげなね、渓流っていうか、渓流を撮っておられます。これ800ということでね、ちょっと暗いんですけども、シャッタースピードもね、しっかりのスピードで撮られておりまして、なかなかね、これ800にしてはこれ、流浄感もなく、いい写真になってますね。僕はね、ヴィーナス800使ったらもうちょっと流浄感出てたんですけど、ちょっとアンダー気味だったのかな。これなかなか3枚ともね、800とは思えないね、高精細な写真になっております。はい、23歳なので指摘と呼ばれたいさん、ありがとうございます。次がね、イクオさんですね。2枚組ですね。タイトルがね、調布基地の後、1枚目が調布基地の後、2枚目がね、花園神社鳥の市準備中ってことですね。カメラはどちらもペンタックス LX、 レンズもどちらもリコー XR リケノン 50mmF2、 1枚目がね、フィルムがね、ニューシーガル100、2枚目がね、富士カラー100ですね、で撮られております。写真なんですけどもね、このニューシーガルの方ね、しっかり光があるんですけども、結構柔らかい調子になってますね。このフィルムなかなか面白い感じで撮られておりますね。コントラストこんだけ柔らかいと面白いと思います。で2枚目なんですけども、これね、もう何ですか、呆れ返るほどの数の提灯ですね。これすごいですね。これだけ提灯が翻ると壮観です。光がね、もうちょっと溢れてたらよかったかもしれないですけど、ね、サイドはちょっと落ちてますね。はい、イクオさん、ありがとうございます。今日の作品投稿はこんな感じで5名、今日も5名様の、紹介です。結構ね、今ちょっとね、順番待ちがすごいことになっておりますんですが、もうしばらくお待ちください。まあ、10人ぐらい待ってるから、あと2回ぐらい動画作らなきゃいけない。動画を作る暇がなくてね、なかなか進んでいかない。申し訳ないです。次はね、俺のカメラのコーナーになってまいります。
はい、俺のカメラのコーナーですね。以前もね、投稿いただいた、タイトル画面に今なっておりますけど、ハチさんから俺のカメラの再投稿になりますね。俺のカメラのコーナー、1964年生まれの同い年カメラ、最近バルブが効かなくなりました。所有者と同様ガタが来てますが、騙し騙しやっていますということですね。これヤシカハーフ17、これですね。これと同じカメラになりますね。僕もね、このカメラ大好きなんですね。僕のはね、バルブ効きますね。これね、ハチさんね、レンズをね、分解して、シャッターユニットがね、ロータリーシャッターユニットっていうんですか、シャッター速度を制御している部分がロータリー回転する部品になってるんですけど、そこにほんの少しね、機械油を垂らしてね、シャッターをね、切ってるとね、シャッターが調子よくなります。これね、シャッター制御をね、がしっかり動いてなかったらね、絞りもね、シャッター膜と同じ、制御をしてますんで、絞りもおかしくなってきますんでね。うん、いいですね。これね、富岡光学のレンズが入っていることでね、素晴らしく映りがいいカメラになりますんで、見つけたら即ゲットですよ。ただ、セレンが死んでいるものが非常に多いので、マニュアル撮影、絞りでね、絞りダイヤしかないんですね。これどういうことかっていうとね、この絞りダイヤの人はね、もう自動的に30分の1になるんですよ。だから、例えばフィルムが、ISO100 のフィルムを入れた場合だと、晴天日中だと、通常は、250の F8 なんで、125の11、60の16、まあ、大体30分の1、16ということで、若干100でも露出オーバーで撮れてしまうんですけど、まあ、日中だとね、もう絞り16で撮ってもらうしか、ないという形になりますけどね。まあ、1段オーバーぐらいだったら全然カラーネガだと大丈夫なんで、200ぐらいまで、ISO 200ぐらいまでは大丈夫と思いますね。このカメラね、非常にね、写りがいいカメラになりますんで、ハチさんのね、俺のカメラ、ヤシカハーフというのは、僕もこのカメラ大好きです。1964年生まれということは、僕より4歳上ということになりますね。はい、ハチさんありがとうございます。今日の動画はね、こんな感じになります。ちょっとね、もう忙しくてバタバタしてて、なかなかね、動画作れなくなってるんですけども、次回の動画はね、前回の動画で予告してましたけどね、こいついきます。ね、これはね、キャノンデミ S ですね。ちょっとね、難聴に撮れてしまったんで、どうしようかなと思いつつ、多分こいつの動画になると思います。だってこいつしかもうネタがないんですよ。撮影をね、する時間がなかなかなくて、まあ撮影しないとネタも生まれないということでね、一応ね、今ちょっと埋まっちゃってるけど、OM2 のね、なんだっけ、バビロン13か。OM2 にバビロン13を装填して、撮った写真はね、今撮り上がったんでね、これ現像していくだけになっていくんで、もうネタ1個は確保したんですけど、あとリバーサルが、2本現像から多分今週上がってくると思うんで、そちらの紹介になっていくと思うんですけど、まあ、次回は、キャノンデミエス、の、紹介になっていくと思います。はい、今日の動画、最後まで見ていただきありがとうございました。いつも言ってますけど、高評価、コメントの方お願いしますね。高評価の方はね、もうポチッと押すだけなんでね、今すぐ押していただければと思います。で、コメントの方なんですけどね、まあ、ぼちね、追いついていっておりますが、何かね、感じたこととか、これやってほしいとかいうのもいいですし、感想とかもいいですから、コメントをね、ぜひぜひ投稿していただければと思います。あとね、チャンネル登録の方ね、もうチャンネル登録者が、動画を再生してる人のね、いわゆる3分の2ぐらいになってきました。でもまだ3分の1はね、つまりチャンネル登録してない方みたいなんで、気が向きましたらね、ぜひぜひチャンネル登録お願いします。励みになります。はい、それではね、次の動画までまたお待ちくださいませ。ごきげんよう。さようなら。